それ何言ってんのそれ。マダルワ釣りがテクニックとか言って無駄におもちゃ投げてる人いるんだ。ああはいはいはい。まだマダルワ釣りがそのテクニックとかそのおもちゃを投げてはいはい。ルアー何言ってんやお前。それ何言ってんのそれ。お前ルアちょっと待ってテクニック何言ってんのお前それ。何言ってんねんお前。何をごちゃごちゃ言ってんねん。ごてこいはよ。